おかず力とは、そのおかずでどれだけのご飯を食べられるかを数値化したものである。はい、会場のアリーナ立川立ち着きました。念願のファイターパスをゲットして、これから会場入りします。会場の周りには選手並びにその柄の悪い関係者がたくさんいます。来ないと怒られるか行きましょう。はい、ストライクシードの代表トレーナー兼経営しております原田と言います。1ヶ月ちょっと前から岩本さんの格闘技のトレーニングを本格的にやりました。で、格闘技以外に体の使い方、身体操作とか神経系のトレーニングをやって身体能力をバーンと上げて今日に持ってきたんで、絶対バーン上がってます。バーン上がってますはい、晴れてね、無事にバガリになりました。もうバガリの人格が憑依してるんで、こっからはね、もうエンタメなしです。人生初、ちゃんとしたバンテージを買ってました。めっちゃいい、いい手首もホールドエグいんで、多分普段結構バーンって言った時、ちょっと手首痛い時あるんですけど、これ多分大丈夫。あ、相当いいや。でも相当、もう手首バッチリなんで。固まってる。はい。何でも打てますけど。すごい。ただですよ、ただ。僕が一番好きなただです。おいしい。めっちゃうまい。めっちゃうまい。タクスに食う。タクタクですよね。いやちょっと。わあ、だんだんだらけ。カチューの。カチューのノッコン寺さんじゃないですか。お前誰やねんこれ。誰やねん。こういうので顔出して普通乗せへん。いや乗せてくれって言われて。なんだよ。変なタイプのスポンサーの。なんか見たね、サンクチュアル。めちゃくちゃ悪もんやったやん。いやいや、そうなんですよ。でも俺ちょっと気になることあんねんか、アメフト選手で出てきてたの。キャラ変して相撲キャラで来てたやん。確かに。お前何やねんこいつと。確かに。俺アメフトやったからちょっとなんかこう審議があったのよ。あ、同じ球技やな。一番痛いとこ疲れてる。でなんか一番初めなんか6やったんですよ。5の時さ、アメフトのせい、こういうのつけてさ、アメフトの一番痛いって書いて言ってたらさ、次来た時さ、相撲の格好してさ、もうサンクチュアリに乗っかってさ、サンクチュアリで。だってもう全部スポンサー。エグない。やばいよ。営業する力だけ。なんぼなん。これ全部でなんぼなん。ちょっと待ってな。じゃ俺ほんま言わんから。ちょっとそんなすみません。500万。もう言うな。言うな。バリオティ。全部です。40社ある。ローボでも全部使っちゃう。ちょ。
大阪人がめついっすね。大阪人がめつい。誰やこれ。小倉のケンケン。人のスポンサービシビシすな。岡崎名古屋。人のスポンサーやめな。無差別級なんだけど、減量もクソもないと。多分145キロぐらいかな、ベスト体重です。まずは第一試合です。ミドル級84キロ契約キックルールワンマッチです。武人対ゲンタ VS セルゲイ。続いてフェイス2フェイスでお願いします。爪痕的に微妙だったなと思って、なんか会見とか試合はイメージしたけど、公開切る全く考えイメージしてなくて反省ですわ。難しいね、なかなか。エンタメやるって難しい。まだ今何もないんで、知名度も実績もちょっと風当たり強いからですね。辛い。ねえ、これマネする人多くて。皆さんこんにちは。俺がミスターブレイキングダウン、楽しめんです。まあ、ガラガラで言ってますけど、ここは俺の舞台なので、まあ、どうしようもないな。これもあるか。黒田です。よろしくお願いします。吉江和也と。はい、よろしくお願いします。吉江です。今まででやっぱ一番いいですね。もうやるだけ絶対勝つ。試合にボケはいらないんで。
超10人抜き2の対戦です。失礼。続いては本日マジ危なかった。でも振るぞ。いやもう。おめでとう。いやマジ負けたかった。飛び切りの笑顔くれって。飛び切りの笑顔。スタボロの。いやーマジでした。ありがとう。よし。ああ。いやー危なかった。なんかコメントしていただいて、なんか、ありがとう。ようやく試合が終わって、あんま固形物食わないようにしたのに、今日めっちゃお腹空いてて、鹿のケバブです。もうちょっと一口食っちゃった。めっちゃうまい。鼻も口も血だらけです。あ、なんとか勝ってよかったです、マジで。コンタクトもすぐ取れた。1ラウンド目の片方取れて、2ラウンド目でもう1個取れた。あ、だから片方入ってる状態が一番見にくくて、あ、もう両方取れんかなと思ってたら知らん間に取れてた。会場の盛り上がりもすごかったし、画面の向こうのみんなからの祈りも届いてたぜ。たくさんの応援本当にありがとうございました。また頑張ります。じゃあし。